宇多津町は3月18日からウクライナ人道支援のための募金箱をここ宇多津町役場1階入り口に設置しているほか、町内の公共施設や店舗など合わせて8カ所に募金箱を置いて、ロシアの武力侵攻によってウクライナの人々の人道危機の懸念が高まる中、日本赤十字を通じて支援の輪を広げたいと広く協力を呼びかけています。宇多津町は町長が抗議文をロシア大使館に送ったほか、町議会もロシアの軍事侵攻に強く抗議するとともに、即時無条件での攻撃停止と完全撤収を強く求める決議が全会一致で採択されています。宇多津町としても何かできることはないかというふうに考えた結果ですね、ウクライナ人道支援募金の方をですね、始めさせていただきました。我々としても、些細なことではありますけども、募金という形でウクライナを支援したいと思っておりますので、ご協力のほどよろしくお願いいたします。宇多津町内にあり、県外からも来店者も多い本格手打ちうどんおかせんです。こちらの店舗にも町からの要請もあり、レジの横にウクライナ人道支援のための募金箱を設置しています。設置して10日余り、募金箱には全員のお金が集まっていました。ね、もう本当に多くのお客様から思った以上にですね、たくさんの募金をね、いただいております。はい、そういうの募金ですね、どのように活用したらいいなと思われますか。それはもうね、もうこの通りですね、ウクライナの人々にですね、少しでも人道支援に役立つのであればというふうに願っております。お願いします。よろしくお願いします。宇多津町内にある学校、香川短期大学でも学生が中心となって、町の取り組みとは別に独自にウクライナ人道支援のための募金活動を始めるなど、町内でも支援の動きが広がっています。宇多津町では5月31日まで募金箱を設置する予定としています。